この物語は、マインクラフトで学校生活を楽しむ少年たちの青春物語です。この物語はフィクションです。温かい目でご視聴ください。よし。こんちゃこんばんは。こんちゃてらっしゃい。なんつったこいつ。なんて、なんて。てらっしゃい。おへいらっしゃい。ジェスウェイ言わんかった今。ジェスウェイって聞こえてるね。この店で一番高いラーメンください。じゃあちょっと待ってください。メニュー聞きたいんですけど、その前にメニューを。え、あんのか。激辛ラーメンとネギ味噌ラーメンとチャーシュー麺があります。結構普通やんな、このボロいわりには普通のな感じの。普通やな、普通や。美味しいよな、ここ美味しい。いや、ほんま大丈夫これ、後ろ豚とかおるけど、普通に見てや、なんか汚い肉とか。うちでは生きのいい肉を取り扱ってます。おー、じゃあチャーシューにしようかな。バナナは？バナナは何？じゃあ激辛なんちゃら。おお、激辛。激辛。キムチなんちゃら。ラーメン。辛いちょ。お前も来い。おお、え？誰か取れ。テト。ほら。あ、テト。いや、おいでや。おお。あ、もうここまで分かったな。ほんまに。よう来たな、お前。お前どうやって来た？え？なんか変なこいつの匂いがあった。あー、臭かったやっぱり。俺もそれは感じてた。来てみたら、え、なんかラ…え、怖い。ちょっとちょっと怖い怖い怖い。え、てか何のラーメンかい。チャーシュー麺、キムチ、激辛キムチラーメンとかあんねんけど、何がいい？じゃあキムチラーメン。お、キムチラーメン。エボさん何すんの？エボ先生来た。俺ネギ味噌で。あ、ネギ味噌。ネギ味噌で。あ、じゃあちょっと席座って。座っとくわ。じゃあお願いします。おお、ちょっと黒い。これな、あれやな、ほんまに出来たてやな。何、取り立てバナナどうした？いや、後ろ、いや、扉、気のせい。気のせい。何もない。何も見てない。まさか、あの、職員室にある、ね、あの、クリスマスツリーがここまで来てるわけないから。ほんまに。歩けないからね、あれ。歩けるわけない。何も見てない。どこ？何も見てない。うん。何もおらん。気のせい。何も見てない。臭そう、ほんで、あいつ、ほんま。ほんで、あるけど、なんか人肉使ってしてない、あれ。人肉使ってんよな、怖い。あ、服ボロボロやし。お、できたか？できた。できました。こちら、激辛ラーメンです。あ、テト、激辛やから、ちょっと受け取っとき。テト、隣行っていいよ。こちら、激辛ラーメン。激辛ラーメン。はい。どうも。チャーシューですね。チャーシュー。チャーシュー。ビートルートスープって書いてある。ネギ味噌で。そういうの変なこと言うんじゃねえぞ。甘そう。ネギ味噌。ネギ味噌で。おお。めっちゃ野菜詰まってそう。野菜いっぱい。どこ行ったかな。ビーフシチューって書いてある。満腹や。今満腹。じゃあ食べようかな。じゃあちょっとあげるわ。俺も食べようかな。早く食えや。美味しかったわ。あ、え、食べた？え、早くね？美味しかったわ。食べ、え、もう食べた？ちょっとうまかった。食べました。おはよう。めっちゃうまかった。どこも食べるわ、ちょっと。食べよう。いただきます。いただきまーす。あ。おい、お前ら何してんの、お前。俺、もう、お腹いっぱい。美味しかった。美味しかった。エボ先生、どんな味ですか？ちょっと食レポお願いしていいですか？ほんまに、ネギ味噌は、ちょっと、味噌濃いね、味噌。あ、味噌濃い。うん。名前にはウサギって書いてあったけどな。あ、まあまあ、たまたまなんじゃないですか、それは。たまたまやん。この店だから、ウサギの出汁を取ってるんですよ。ああ。おー。レアなんか。でも殺した豚やったけどな。殺した豚やったけどな。
やでもええ店や。あええ店、いい店知ったわ。また今度来るわ。じゃあ、うん、また今度来ますわ。じゃあちょっとエヴァさんお金お願いしていい？もう何円や、もう全部で。じゃ全部、正直に全部。もう剣持ってんぞお前。鼻の方坊さんへんぞ。はい、どうぞ。おお、なんでそんな金あんねんって言われてたの今。準備がいいな。まだいる。俺が受け取ったんやけど、俺が受け取ったんやけど。はい。足りる。いいっすかこれで。足りる？あ、足りました。ピタシ。ピタシ。ピタシ。あ、よしよし。6時4。はい。6時4、4って書いてないけど、あの1スタックやけど。じゃあ行こっか、帰ろっか。帰ろっか。美味しかったわ、ごちそうさまでした。美味しかったー。おー、ありがとう、油田して。美味しかったー。ありがとう。先生、クソまずかったんけど。え？食ってない。いやいやいや。え？食ってない。めっちゃまずいんやけど、ちょ。マジかよ。めっちゃまずかった。めっちゃ美味しかったんけど。なんかめっちゃ臭い。激辛で言うたのに。交番にさ、クリスマスツリーとか置いてんねんな。やっぱ今頃、やっぱいい感じや。いいね。やっぱもうクリスマス近づいてきてる感じやん。おー、まぶ。早っ。じゃあ帰るか。これ、でもさ、なんか学校のクリスマスツリーに似てる気するんやけど。そっか。多分あれじゃない？なんかスーパーで売ってるからみんな一緒に。あ、同じやつか。絶対そうやんな。うん、まさかね、帰ってないとかないもん。置いてないもん。見に行こうかも、じゃあ。ちょっと帰って。帰ろう。職員室寄って帰ろう。奥にもなんかあるよな、今思ったら。俺、あっちの。あるなぁ。おぉ。また今度行こう。何あれ？いやぁ、似てるなぁ、のクリスマスツリー。びっくりしたな。え、まさかあるよな、クリスマスツリー。あるあるある。え、ある？なぜだって、でも結構俺見てきたから。あんな、あったよなぁ。うん、あるある。よし、帰ってきた、帰ってきた。いや、開いてるけど。我が。開けたっけ？え、おい、え、ないけど。え、閉めたよな、これ。え？じゃあ、エボ先生、何があるやん、ないやん。え、ないないない、どこ行ったの？ないぞ。うわ。ないぞ。え？ここにおったのに。え？俺のクリスマスツリーが。ないやん。盗まれてますやん。盗まれてますやん。盗まれた。誰や？誰やって、その俺らの中にはおらんやろ。えとちゃうか？そもそもその存在はあんまり知らないし。うん、まあそこから来たからな。あ、エボさん探す。また今度探しに行きましょう。うん、また探すわ。じゃあ今日は帰りますね。うん、お疲れ。お疲れ。美味しくなかったです、ラーメン。ありがとうございました。また考えとくわ。もう何して、ちょっと、エボさんありましたよ。え？あれ？おお。あ、置きっぱなしやったんじゃないですか、ここに。あ、で、気づかんかったんやと思う、入ってくるときに。ちょっと持って帰ってください。はい。はい。はい。持っていこう。はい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 。よし。じゃあ、もう行く。はい。あ、いいね。はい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 。じゃあ、ありがとうございます。ちょっとちゃんと管理しとくように。バイバーイ。はい。ああ、今日も長かった。てか、テトどうした？あ、早くねくんの帰ってくんの。てか、にっちゃんおらんよな、今思えば。そしたらにっちゃんどこ行ったの？いや、多分、なんか、ダブを行ったんちゃうかなって、俺の予想が。じゃあな、バナナ。お前、ちょっと公園まで。じゃあ。はい。さよなら。さよなら。んじゃあ、今日も、楽しんだ。何してんの？じゃあ、寝るわな。にっちゃんおらんけど、おやすみ。